みんなが考えた。どうぞどうぞ、皆さんどうぞどうぞ。真ん中にどうぞ。女性は真ん中で。あとゲストの方も。ぜひ、ぜひ。前の。前の。俺も女なんだけど。本当は。負けて。生で見るとその絵の具のボコボコがヤジなんですよねこれね。すごいな。今剥がそうとしなかった。何ですこれもう何年後かに何億か。いやマッキーはこれをどういう風に切れば。もうちょっと。そうそうそう。見切れちゃうので。どうぞ。あいいように。おお。おお。どんだけ？あ早い最後勝つんですよね。早い最後もミスも。しっかりこっち向いてくれた。今日は綺麗どころがいないからさっさとやるんだよね。って言った。全く否定しませんでしたからね。マクちゃんしか撮ってない。本当だカメラの。ここだけしか撮ってない。ちょっと綺麗に綺麗に撮って。マクちゃんしか撮ってない。息吐いて。お腹に力入れないと。嘘くさいね。言ってたもんね。言ってましたね。知ってるコメントも、ね、それは本当に言ってましたね。 AV 関係だよね。言ってましたよね。本当に闇雑誌みたいな感じだよね。言葉はいらない。本当になんか、そう、マッキー隠せば可愛いよね。こうだからフェイスブック隠しまくってんじゃん。そう、すごい。すごいマッキーそこが上手いもんね。超可愛い。そうごまかしがね。はい、超いいぞ。ごまかし。はい、チーズ。はい、お疲れ様です。ありがとうございました。じゃあ、超マッキー可愛いですよね。はい、マッキーちゃん、はい、マッキーちゃん、はい、はい、どうも。はい、マッキーどうも。じゃあ、また正面向くとさ、こう出ちゃうから。ねえ、チヤホヤしてもらえるときにね、チヤホヤしてもらわないと。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。ライブハウスで、そうなんですよ。今何ですか、最近。
俺がラーメン屋やってて2回ぐらい2回食べきてくれて、もうそれから全然来てくれた。俺のラーメン屋全然大嫌い。違う、うちのラーメン屋は合わないの。だから俺と会うの辛いと思うよ多分。こういう感じ。だからこれこういうのって辛いよね。会いたくねえやつと会うもんね。だけどここってすごい大きいからね。これはすごい。俺の人生じゃなかったかな。ここは大きい。マッキーのことは全然ない。全然ない。それはない。もうしかもちゃんと喋れなかった。そのピンクの人が、こっち親父が、俺ラーメン屋やってるもんで、どっかこう広く伝えたいって言った時に、ユッパさんも知ってるから、じゃあ一回ラーメン屋。